こんにちは皆さん。じゃあ失礼。チベット This Week へようこそ。こちらはチベットテレビのテンジン・ラックフェルと申します。チベット、ダライ・ラマ法王、そしてシチエに関する1週間のニュースをお送りします。では、まずヘッドラインを見ていきましょう。中国はドルツィック総員の総理を昆明氏を逮捕。シチエのペンバースリン出席大臣がアメリカ国務省幹部とのオンライン会議に出席。ペンバースリン出席大臣はアリア・サワンギャルボ大王の著書「竜の毒斬りを晴らす」を交換。ペンバースリン大臣がダラムサラのチベット文献資料図書館を正式訪問。チベットの学校が2021年度の全インド中等学校認定試験で過去最高の合格率を記録。ジュネーブのチベット大王事務所が在スイスチベット人サマーキャンプの学生を対象にチベット理解のためのワークショップを開催。8月3日、ダラムサラ在住のキルティ総員の総領ロブサンイシ氏とカニャツリン氏によりますと、チベット北東部アバ県にあるドルツィ総員の総領である昆明氏45歳が7月20日、中国当局に逮捕されたとのことです。昆明氏の逮捕理由などは現在のところ不明です。彼は同総員の厳格な総領でアバ県のドルツィック村の出身です。彼は若くして出家しました。キルティ総員の総領ロブサンテンジンは10年以上服役し先日釈放されました。彼は2011年3月16日に中国の支配に抗議して焼身自殺したロブサン・ピンソクの死に関与したとの冤罪を着せられました。アバ県中級人民法院で13年の禁錮刑を言い渡されましたが、刑期満了前に釈放され出身地へ戻ってきました。同じ事件で有罪となり10年の刑を受けた同盟の別の総領は2018年に釈放されています。ペンバースリン出席大臣は先週の金曜日、アメリカ国務省の民主主義、人権、労働局の首脳らとのオンライン会議に出席しました。大臣はチベット問題の解決、そしてチベット難民組織が直面している課題を解決するための展望と計画について語りました。また、インド政府および米国政府への感謝の意を示し、今後も断続的な支援を求めていることを表明しました。会合にはアメリカ国務省からリサ・ピーターソン次官代理、スコット・バスビー出席次官代理、アントン・ジョネール特別補佐官、ステファニー・サンドベック氏、デビッド・エルバ氏、マーグリート・タリー氏が出席しました。ペンバースリン出席大臣は今週月曜日、ダラムサラでアリア・サワンギャルボ代表の著書「竜の毒斬りを晴らす」英題「Harnessing the Dragon's Fume」を刊行しました。この本はチベットに関する中国の嘘やプロパガンダに対する反論をまとめたものです。オンラインで行われたささやかな出版記念イベントで出席大臣はチベットをめぐる中国の偽りの物語に対するこのような反論の重要性を強調し、アリア・セワンギャルボ大王が一人のチベット人としてまだCTAの高官としてはチベット国内状況の真実を伝えるために絶え間ない努力を続けてきた成果を称賛しました。アリア・サワンギャルボ大王は現在東京に拠点を置くチベット大王部事務所の代表として務めています。さまざまな機関への理解を深め、友好的な関係を強化するために、ペンバースリン出席大臣は今週木曜日、ダラムサラにあるチベット文献資料図書館を正式に訪問しました。今回の訪問は第16期内閣府の大臣に
就任してからは初めてのことです。さらに大臣はゲシェル・ハクドルチベット文献資料図書館の館長ナグアン・イシ書記長とともに図書館の各部門を訪問し、スタッフと面会しました。この図書館をチベット文化、言語、宗教の保存と普及の点で先駆的な危険と呼び、歴史的に重要な資料を記録し、保管することの重要性を指摘しました。また、すべてのアーカイブ資料や文書をデジタル化するのは長期的には必要不可欠であり、有益であると大臣は付け加えました。彼はCHAの第16期内閣府の出席大臣としての役割については、ダライ・ラマ法王が提唱する中道のアプローチにのっとってチベット問題の解決を約束すると宣言しました。先週金曜日に AISSCE 全インド中道学校認定試験の結果を発表したにおいては、27名の大臣奨学金受給者の内訳は、マスーリのチベット子ども村から21名、モンゴトのサンボタチベット学校から2名、そしてダラムサラ、スージャー、ゴバルプールそれぞれの GCB チベット子ども村とバイラコップのサンボラチベット学校から各1人ずつでした。16校のチベット人高等学校では1062人のうち1060人が試験をクリアし、2人が辞典となりました。今年2校を除いた14校のチベット人学校の平均成績は 78.41% となり、昨年より 2.21 点高くて 100% の成績を収めました。ジャネーブのチベット大洋部事務所は先週の金曜日、サマーキャンプに参加している在スイスのチベット人の子どもたち55人を対象にチベットとCHAに関するワークショップを開催しました。ワークショップではチベットの歴史、主な政治的イベント、中国の不法選挙以降のチベット国内の現状、そして中道アプローチなどとの幅広いテーマが取り上げられています。このサマーキャンプの目的というのは、チベット人の子どもたちがチベット語を話す環境を整え、自らのルーツであるチベットをより意識してもらうことにあります。このサマーキャンプの目的というのは、チベット人の子どもたちがチベット語を話す環境を整え、自らのルーツであるチベットをより意識してもらうことにあります。2021年7月27日から8月2日にかけて、スイス・リテンシュタインのチベット人コミュニティにより、スイスのチベット人の子どもたちのためにサマーキャンプが催されました。皆さん、今週のニュースはこれで以上です。ご視聴いただきましてどうもありがとうございます。良い週末をお過ごしください。